6年目のシーズン、オーダーを発表するよ。1番ライト、梶原。2番レフト、水谷。3番サード、オスナ。4番指名打者、和田。5番ファースト、中田。6番セカンド、増田。7番ショート、京田。8番センター、上林。9番キャッチャー、梅野。続いて投手陣。先発調子次第、バウアー。先発調子次第、大江。先発調子次第、与座。先発調子次第、石田。先発調子次第、大貫。先発調子次第、高橋。中継ぎビハインド、山崎。中継ぎビハインド、坂東。中継ぎ接戦時、吉田。中継ぎ接戦時、成田。中継ぎ接戦時、井口。セットアッパー、ベルドモ。クローザー、酒井。さあ開幕戦だぜー。そろそろ再開脱出しないとな。戦力は整ってはきているけどどうなるかな。バファローズの先発は覚醒した男平山。リベンジャーズの先発は切れ味抜群の変化球投手バウアー。以上の両先発、熱き戦いが幕を開けます。大幸先いいスタート。危ねえ。勝利の方程式が打たれたか。さて今日のヒーローは勝利。サチヤと酒井が燃えたのか。酒井は大丈夫かな。逆転されてたらバウアーブチギレ案件だったな。留学選手が帰国。今出したみんなしっかり伸びたぜ。変化量は1だけか。リチャードは総力5だけか。稲田もう一球種覚えたいけどな。もう一球種覚えられないからな。リチャードはあとはミートだな。思ったより総力が伸びなかったからな。前半戦終了。うちは5位で折り返しか。今年は西武とホークスが B クラスか。夏の国際大会メンバー。うちの選手は選ばれたかな。いねえ。悲しいな。なんやこのコーチ陣は。ひじり沢が監督なんかい。さあ決勝だぜー。どうせうちの選手は選ばれてないからな。負けてしまえ。この決勝戦の模様をお送りいたします。日本の先発は左の宮城、対するアメリカの先発は右のコート。この両投手の投げ合いです。さあ世界一をつかむのはどちらのチームになるか。まもなくプレイボールです。負けたー。邪魔、うちの選手を選ばないからだぜー。宮西四球多すぎー。切り引きは頑張ったな。決勝進んだのにベスト9はいないのか。投手陣はようやっとる。今シーズン終了。今年も再開か。今年も A クラスと B クラスがはっきり分かれたな。防御率悪くなったな。全然ダメだな。打率も悪くなったか。全然チームが強くならねえ。そろそろ首かな。こらー。
スト9はいないか。さすが一郎。上林さすが。大村神様が三冠王。岡本も二冠王だな。二人ともすごいぜ。ベルドも今年も頑張ったな。当然この二人だな。杉内よりいいモブ投手。沢村賞は種市か。和田投手はまあまあだな。与田は戦う顔してないな。成績ひどすぎ。もっと4番らしい成績を残せる選手欲しいな。まあ戦力外だからそんなレベルは留学で化けないと無理やろな。さすがのバウアーもそろそろ厳しいか。衰えてきたからな。坂井もダメだったか。なかなか絶対的守護神が決まらないな。ベルドモはタイトル取ったけど衰えが見えてきてるな。選手の契約公開。森原はクビ。森原今までありがとな。桑原もクビ。よく見ると徳の上多かったからな。大貫もクビ。大貫結局ダメだったのね。栗もクビ。栗もダメか。サチヤもクビ。サチヤも通用しなかったか。堀岡もクビ。成績はうちではいい方だけどな。高橋もクビ。怪我はしなかったけどこれだけ負けたらね。増田もクビ。増田今までありがとな。溝脇もクビ。今までお疲れさん。田中もクビ。衰えてきたしな。田村は引退。田村出番なかったな。以上だぜ。大中島留学か。もちろんオッケー。パワシ覚えて帰ってきてくれ。今年は一体誰が転生してくるかな。見ていくぜ。高卒の方が有能多そう。いいキャッチャー。先生いないな。まあいない方がうち的にはいいんだけどね。稲葉だー。稲葉が転生できたか。一体どこが取るかな。先生は稲葉だけっぽいな。さあ稲葉はどこが取るかな。
ブが一本釣り。良さげなキャッチャー多かったからな。稲葉は同じリーグに。まあ大丈夫でしょ。ダルビッシュ帰ってきた。さすがに衰えてるな。1年は先発ローテいけそうだな。もう42歳か。まあまあの人気。ダルビッシュはロッテ。大谷に続いてダルビッシュまでも。ロッテすげえな。ポスティング多いな。アズマは却下か。怒りの FA 待ったなし。大岡本か。二冠王も取ったし楽しみだな。村上もか。三冠王と二冠王、日本の右と左の主砲がメジャー挑戦だぜ。こりゃ楽しみだな。二人とも期待してるからな。お次は FA だぜ。大竹 FA か。めっちゃいい能力だな。鈴木か。防御率いいな。負け越してるな。平も FA するのね。この防御率で7敗はかわいそうに。中野も FA か。三森特能いいな。故障はこんな感じ。ヤクルトが内野二人取ったか。さあガンガン補強するぜー。オースティン長いこといたんだな。さすがに無理だな。キノタク。いらないな。オーラオーヤンケ。まだいける能力だけどどうかな。保有。有原か。厳しいだろうな。大海案件。この能力でクビになるのか。キャッチャー C じゃないけど基礎能力はいいからな。採用。ペルドも変えるんかい。でもペルドももだいぶ衰えてきてるからな。ここで切るか。ペルドも今までありがとうな。山崎か。悪くないけど年齢がな。大阪元ヤンケ。キャッチャー B 来たー。キャッチャー C でこのざまなんだ。ここはキャッチャー B の坂本に期待するのもいいな。採用。うちは保守王国になってきたな。宇佐美はスルーで。西村悪くないけどな。リリーフで使えそうだな。藤岡首か。一応強打がいるしな。厳しいな。成績はいいけどな。赤すぎ。普通かな。赤得がな。もぎ首か。年齢的にスルー。まあまあかな。なでろ首か。赤徳が気になるな。
ばちゃんの首。赤すぎだな。松原首か。微妙なラインかな。保有。砂田か。砂田は悪くないかもな。一応採用。いらないな。こいつもいらん。チケット赤得多すぎ。変化球はいいけどいらん。こいつもいらん。赤得がもったいないな。こいつはまあまあだな。キャッチャーはもういいかな。パワーはあるな。まあまあかな。いらんな。キャッチャーはいらないな。やんけ。若林はまだ全然いけるな。採用。鈴木も悪くはないな。いらん。山野は使えそう。先発の能力はあるな。採用。赤得はないな。リリーフか。採用。松本か。ダメです。はい。悪くないな。ミート以外いい能力。こういうやつを育てていかないとな。採用。パワーはあるな。悪くないぜ。能力いいな。採用。赤得持ちはなるべくする。こいつもなかなか。保有。ショートでは厳しいな。乱調か。大久保いけるやん。ミートを上げたら普通にレギュラーだな。採用。いらないかな。足速いな。いらん。こいつまあまあいいな。先発で使えそうだぜ。なお年俸4億千万。さすがにその額は無理だな。若いけど能力全然だなぁ。こいつは育てばワンちゃん。確かに。一応採用。奥へ。俺じゃねえよ。こいついいじゃん。変化量が物足りないけど、特能はいいからなぁ。育てれば化けそうだぜ。採用。足だけだなぁ。大阿部日持ちだ。能力も悪くないぞ。なんで首なのかな。採用。ノーコンか。いらんな。赤得がなければな。乱調は嫌だな。こいつはペルドモの後釜になれるかも。悪くはない能力。保有。手加減時点で枠いっぱいだからな。最後にもう一度調整するぜ。
24歳か。育てれば伸びるかも。こいつ2桁勝ってるやんけ。防御率も悪くないぜ。若いしいいかも。なお5億2000万。無理。こいつは5000万だぜ。こいつは返し悪くないかもな。ペルドモの分枠も空いたしな。ナックルか。若林瀬能尾形甲斐大佐藤奥へ。だからちげえよ。梨本久保坂本武谷山野朝春ちょっと他はこんな感じだぜ。留学は塩田と瀬能コリアリーグに。みんなしっかりと育つんやで。さあマジで今年は再開脱出やでー。育てば化けそうな野手を何人か獲得できた。マジで今年は再開脱出してやるから、見とけよ見とけよ。続く。